知って得する雑学。実はくしゃみのスピードは最大で時速 160km 以上。これは高速道路の制限速度時速 100km を超える速さ。一瞬で飛沫が広がる。だから手よりも肘で覆うのが正解。飛沫の拡散を防げる。くしゃみはただの反射じゃない。体を守る超高速の防御反応。